さん頑張ってください。おはようございます。いってらっしゃい。はい、皆さんこんにちは。未来へつなぐまちづくりの実践、御殿場市議会議員川上と助監視長、雨の中ありがとうございました。地道に実直に真面目にね、我々北寸未来プロジェクト頑張ってまいりたいと思います。よろしくお願いします。ご賞ください。北寸の未来を北寸未来プロジェクト。はい、ありがとうございました。会議長。お疲れ様でした。バイバイ。